皆さんこんにちは、高校生です。今日はこの間インスタで募集をした質問に答えます。皆さん全員の質問に答えられなくて申し訳ございません。今回は超巨大ハンバーガーを作りながら70個の質問に答えましたので、ぜひ最後までご覧ください。では動画スタート。